ついな。大体20分でもやりましたけど、ミシッと音はするんですよ。限界が来てるっていう。でそのミシッと音がした後にもうちょっとだけ引っ張ってやるとちょうどいい感じ。これで引っ張ったらどっかに絶対支障出るんで。鉄板のあれですか、合図みたいな感じですね。そうはね、なんかそんな感じで昔からよく言われますよね。音がしたらやめる。すごいな。こんなんあるんですよ。普段はあんま手こずるとこじゃない。いや、手こずるとこで。手こずるとこ。一番みんなこう嫌なとこですよ、バンキャさん。中に入ってるやつは。BIC チャンネル。はい。Day2 ですね。2日目です。こっちから買った方がいい。持ちますね。よいしょ。はい。めちゃくちゃ硬いなこれ。硬いですね。ああ、舐めとったらあかんな。全然動かない。いつもやったらこんなんペロッと治るんですけど、やっぱりハイブリッドやからか。と思うけどね。ねえ、こんなすごいな。見ないですよね。大体ペロペロっすもんね、こういうとこ。すごい。これでだってちぎれたらもう最悪だから。
音してうて。ん。硬い鉄板の音が。はいはい。コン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 って。すごいな。どんだけ硬いの。フロアって感じじゃないですね、なんか。ってきてる。すごい。ね、ここは問題は手入らないから。